はい、早速始めます。武田クリーニングです。今日はダウンです。かなり古いダウンなんですよ。20年以上大事に着ているダウンジャケットなんですね。ちょっとした理由があってクリーニングに出せずに自分で洗っていたのを今回当店でクリーニングさせていただきました。ピカピカになりましたよ。当時はまだ結婚を意識していない彼氏さんだったのか、すでに結婚を意識してお付き合いしている彼氏さんだったのか、結婚してすでに旦那さんになっていたのか、それはお伺いしておりませんが、いずれにしてもですね、運命共同体である人生の大事なパートナーさんから買ってもらった服だそうです。それはもうね、特別なお洋服で、ただのお洋服じゃないんですよ。これじゃないとダメだし、一生着たいしね。仮に着ることができない状態になったとしても、思い出というのは色褪せないですよね。23年前、最初にこのダウンをですね、クリーニングに出した際に、その仕上がりにですね、大変落胆したそうです。当時、そのお店にはですね、何も言えず、ただ服を見てはため息をついていたそうです。実際に、ね、何があったのかもお伺いいたしました。それに対し他店さんの作業内容は知る由もない私でございますが、同業者としましてですね、見解もお伝えいたしました。まあ、ぶっちゃけフォローをさせていただきました。別の同業者さんはですね、また違うことをおっしゃるかもしれないんですが、大筋は同じことを言うんじゃないかなと思っております。まあ何を信じるかはですね、お客様の判断に委ねるしかありません。とにかくお客様はクリーニングに出して悲しい思いをなさったので、それからは一度もクリーニングに出していないそうです。でも着れば汚れるし、汚れたら洗いたいですよね。そこで自宅で自分でね、手洗いをしていたとのことです。自分で洗えないからとか、自分では綺麗にできないからとか、そんな服だからこそクリーニングに出すってのが、まあ私クリーニング屋だからそう思ってほしいですし、そうだと思っているんですが、実はクリーニングに出すと悪くなってしまうから出さないとか、自分で洗うなんて方がですね、大勢いるんですよ。非常に悲しいことで、嘆かわしいことでございます。しかもね、自分で洗えば悪くならないとか、まあまあ自己責任でございますんで、悪くなったとしてもしょうがないって思いますよね。でも今回ね、ご依頼いただいたのはやっぱり理由があって、綺麗にならないなと思ったんでしょうね。汚れたくさんついてますよ。で今回ね、このお店なら大丈夫なんじゃないか、当店に対してそう思って、送料をかけてまで送っていただいたわけです。大変光栄です。嬉しいです。もうね、綺麗にできる自信ありますし、お客様がとてもナーバスになっていることを考慮して、かなり時間をかけてしっかりとご説明させていただきました。ポケットの口の黒ずみ、裾の黒ずみ、袖のシミ、袖口の黒ずみ、インクのシミ、襟の黒ずみ、すべて完璧に綺麗になっておりますし、何一つ悪くなっておりません。この服であればこれからもずっと長く着ていただくことができます。まあここからはね、もうどうでもいい話と変わるんですが、歌手ボーカル歌い手さんがですね、曲の終わりに言うサンキューって言葉、たくさんの方が普通に言うし、それが音源として残っている楽曲も山ほどあるんですが、ある人は一番好きなサンキューはキョンキョンの学園天国だそうです。それを聞いたある人は、おいおい、それはキョンキョンじゃなくてフィンガーファイブの曲だろと、オリジナルの曲を知ってるぞってことでね、キョンキョンのアカバーだよってことでマウント取ってくるかもしれません。サンキューって話題からも脱線しちゃっておりますが、学園天国って曲は知っていても、曲終わりのサンキューなんてキョンキョン言ってることをね、あああれね、知ってるよなんて言う人は少ないはずですよ。でもほら、これだよってね、音源を実際聞かせれば誰でもわかりますけどね。歌でサンキューといえばドリカムでしょって、今度はね、ちゃんとした楽曲曲名で言ってくる人がいたりするとですね、いやいや、そうじゃなくて、そんなこと言ったら生き物係のありがとうとかもサンキューの括りに入ってしまうわけですよ。年代によってですね、思い出の曲なんか違うんですよ。その曲を聴くと思い出すことも違うんですよ。6月の曲といえばユーミンの雨のステーションという人がいたとして、それどんな曲か知らないよって人も当然いるんですよ。みんなそれぞれ色褪せることがない大事な思い出がありますから、クリーニング屋ってそんな思い出の乗っかった服をお預かりしてるんです。何事もなく綺麗にできるのが当たり前に思ってもらえるだなんて思っていてはダメなんですよ。
大事な服をクリーニングに出すのってお客様にとっては勇気がいるんですよ。この店ならって思ってもらえて、初めてのご利用でも信じてもらえる、これってずっと笑顔でいるとか、大きな声でありがとうを言うとか、早めにごめんなさいを言うとか、簡単そうで難しいでしょう。それと同じなんですよね。綺麗になったダウンをお客様が旦那様と一緒に見てにんまりしてるのを想像して勝手に嬉しくなっております。ご利用ありがとうございます。今日はここまでです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。